どうも皆さんこんにちは、チャクバスです。本日はですね、2023年になりましたということで、これからね、ANA マイルを貯めたい方、JAL マイルを貯めたい方、その他ね、マイルを貯めてお得にね、利用されたいって方ね、いらっしゃると思いますので、今回の動画では2023年のポイント交換ルートまとめをね、やっていきたいなと思いますので、気になる方はぜひ最後までご覧いただければなと思います。ということで、今ね、私はニューヨークにいるわけなんですけども、ちょっとね、外の工事の音がね、入っちゃうかもしれないんですけども、これではね、ご了承ください。外でね、ちょっとずっとガンガンやっておりまして、ここね、20何階なんですけども、結構聞こえるんで、もしかしたらね、拾っちゃうかもしれないです。まあちょっとね、話脱線しましたけども、この点ね、ご了承いただければなと思います。で、まずですね、一番最初に押さえておいていただきたいのは、ANA マイル、JAL マイルをね、貯めたいっていう方はですね、私の動画のチャンネルでですね、ポイントサイトの運用をね、お勧めしております。ポイントサイトっていうのは、基本的にね、知らない方も中にはいらっしゃると思うんですけども、ポイントサイトっていうのは、広告をね、出している、会社っていう風になっておりまして、広告主であるクレジットカード会社とかがポイントサイトに広告を出して、で、そのポイントサイトの会社がですね、利益の一部をポイントとして利用者、まあ私たちにですね、還元してくれるっていうのがポイントサイトっていう風になっておりまして、こちらね、全く知らない方からすると非常にね、怪しいって思われる方もね、中にはいらっしゃるんですよね。また一般的にですね、そこまで有名じゃない、まあ一部上場企業とかもね、中にはいらっしゃるので、有名な会社もあるんですけども、一般的にはですね、このポイントサイトっていう名前自体がですね、そこまでね、知名度がないので、知らない方もいらっしゃるかもしれないんですけども、まあ、ポイントサイトっていうのはそういう仕組みでね、利用者にね、ポイントを還元してくれるサイトっていう風になっておりまして、そのポイントを ANA マイルや JAL マイルなどにね、交換していただくのはですね、マイルを貯めるね、早い方法っていう風になっておりますので、まあ、ここはね、利用してっていただければなと思います。決済だけで ANA マイルを貯める、JAL マイルを貯めるっていうのは、まあ、結構大変っていう風になりますんで、この点はね、ご了承ください。ではね、まずポイントサイトから ANA マイルに、ね、交換ルートなんですけども、こういった形になっておりまして、私のおすすめしているね、ポイントサイトが上からハピタス、チョビリッチ、ポイントインカム、ニフティポイント、ポイントタウンといった形になります。で、こちらのポイントサイトから、基本的にはですね、下の、表ですね、ドットマネーを交換していただいて、T ポイント、 JR キューポ、給付滅ポイント、 ANA マイルっていうね、このルートで交換ね、していただければなと思います。で、この下のルートはですね、通称 JQ みずほルートって呼ばれている、JQ セゾンカードと、みずほのね、カードを使って ANA マイルにね、交換していくっていうルートになります。ここのルートはですね、非常に交換回数はね、多いんですけども、まあ慣れてしまえばですね、そこまで日数もかからない上にですね、クレジットカードがね、2枚必要なんですけども、年会費はですね、無料で利用することもできるっていう風になっておりますんで、こちらがね、一番交換率が高くて、無料でね、交換することができるっていった形になります。で、ここのルートの交換率が 70% っていう風になっておりますんで、ポイントサイトに1万円分のポイントがあったら、だいたい7000マイルにね、交換することができるっていう風になります。で、必要なカードはですね、 JR キューポから永久不滅ポイントにね、交換する際に JQ セゾンカードっていうクレジットカードが必要になります。またこの永久不滅ポイントから ANA マイルに交換するにはですね、みずほ ANA マイレージクラブクレジットカードがですね、必要っていう風になりまして、この2枚のね、クレジットカードを保有していただくと、この JQ みずほルートっていうのが利用することができます。2023年現在ですね、こちらのルートがポイントサイトから ANA マイルにね、交換する際の一番のね、交換率を誇っているっていう風になります。で、上の表ですね、ニモカカードがね、書いてあると思うんですけども、こちらもですね、70% で交換率は一緒なんですよね。交換率は一緒なんですけども、このニモカカードを利用して、ニモカポイントから ANA マイルに、ね、交換する方法、交換率が一緒で、利用しやすそうに見えるんですけども、このニモカポイントから ANA マイルのこのルートはですね、残念ながらインターネット上で完結しないんですよね。こちらは現地に行ってですね、このニモカの交換機っていうのが函館と九州だったと思うんですけども、そちらに設置されてるんですよね。ですので、そこに行って交換していただくと、
この 70% でね交換することができるんですけども、基本的にはですねこのニモカの対象、置いてある地域がですね、近い人であればですねこちらの方がねいいのではないのかななんていうふうに思うんですけども、まあインターネット上で完結しないっていうふうになりますんで、これはね利用者によってね結構変わるかななんていうふうに思いますので、もしねニモカの交換機が近くにあるようであればですね、この蒸気のルートをね利用していただくといいのかなと思います。まあこれだとね、ポイントサイトからペックスに交換してニモカに交換して ANA マイルっていうふうになりますんで、下のJQ みずほルートより1回ね交換回数が減るっていう風になりますんで、またね必要なクレジットカードも1枚で済むっていう風になりますんで、ここはね利用できる方利用できない方ねいらっしゃると思うんですけども、まあこの2つからね選んでいただくのがおすすめっていった形になります。私の動画のチャンネルではですね、1年間を通してこの特に下のルートですね、 JQ みずほルートっていうのは非常にねよく出てくる交換ルートっていう風になりますんで、まあ知っておくとですね動画の理解がね早いかななんていう風に思いますので、この点はね覚えていただくとねいいのではないのかなと思います。それでは次に JAL マイルなんですけども、ポイントサイトから JAL マイルに交換する場合は基本的にこういったルートになるんですけども、JAL マイルっていうのはですね ANA マイルに比べると交換率が低いんですよね。 ANA の場合はポイントサイトに1万円分のねポイントがあったら7000マイルにね交換することができるんですけども、 JAL の場合はですね1万ポイントあっても5000マイルにしか交換することができないんですよね。非常に交換率が低いっていう風になっておりまして、基本的にねこのルートがねメインになってくるかななんていう風に思うんですけども、基本的に 50% の交換率って思っておいてください。でこの JR キューポから永久不滅ポイント、もしくは JR キューポからポンタポイントのねルートがあると思うんですけども、この永久不滅ポイントから JAL マイル、ポンタポイントから JAL マイル、この2つはですね年間を通して3回ぐらいですかね 20% 増量キャンペーンをよく行うんですよね。ですので基本的には永久不滅ポイントでずっと貯めていくか、ポンタポイントで貯めといていただくか、まあどちらでもいいんですけれども、まあ、永久不滅ポイントはですねクレジットカードが必要にはなってしまうんですけれども、まあ、名前の通りですね永久不滅、まあポイントはね失効することがございませんので、永久不滅ポイントをずっと貯めといていただいて、その 20% 増量キャンペーンがもし来たらですねそこで一気に交換するみたいな、まあ、そういった感じでね利用していただくのがねおすすめっていった形になります。でですねおすすめな交換方法なんですけども、両方のねマイルを貯められたいっていう方はですね、まあ、こういった感じで利用していただいて、 JQ セゾンカードはね1枚必要になってしまうんですけども、基本的に全部永久不滅ポイントに貯めといていただいて、ANA マイルに交換する、JAL マイルに交換するみたいなね、まあ、そういった感じで利用していただければですね、ひとまず永久不滅ポイントに全部集めといて、まあ、好きな時にどっちかに交換するみたいな、まあ、そういった感じで利用していただくのがね、一番いいのかななんていうふうに思いますので、で、先ほどもね、言いました通り、永久不滅ポイントからJAL マイルっていうのは年間でね3回程度ですね 20% 増量キャンペーンが来ますので、それを利用するとですね 60% で交換することができるっていう風になりますんで、1万円分のポイントであれば6000マイルにね交換することができるっていう風になりますんで、まあ両方ともねマイルを貯められたいっていう方はですね永久不滅ポイントでねこう貯められていくのがねいいのかなと思います。それでは次にソラシドエアマイルですね。こちらポイントサイトからペックスに交換していただいて、三井住友カードの V ポイントに交換していただくと、ソラシドエアマイルに、ね、交換していただく、こちらのルートを組むとですね、なんと1ポイント2マイルに、ね、交換することができるんですよね。ということなんで1万ポイントがねポイントサイトにあったら2万マイルに交換することができるっていう風になるんですよね。非常に強いですよね。交換率にすると 200% っていう風になりますんで、このねソラシドエアマイルっていうのは、昨年でしたよね、東京から一昨年かな、ちょっと間違ってたらすいません、
東京からね、沖縄なんかもね就航いたしましたので、非常にね最近人気のマイレージサービスになっているわけなんですけども、ここのルートもですねポイントサイトから交換することができるっていう風になりますんで、ステータスとかをね持ってない方はですね、このソラシドエアマイルに関してはですねかなりおすすめっていった形になります。まあ、ステータスをね ANA JAL 持ってる人だとですね、ソラシドエアに乗ってしまうと、まあ、ラウンジが使えないっていうね難点がちょっとありますので、そこはね我慢するか人によってね変わると思うんですけども、まあ、こういった感じで、1万ポイントが2万マイルで交換することができるっていう風になりますんで、お得にね飛行機に乗られたいっていう方はですね、このねソラシドエアねかなりおすすめっていった形になります。でこのルートのね必要クレジットカードは、V ポイントっていうのはですね三井住友カードのポイントサービスっていう風になるんですよね。ですので V ポイントのたまるクレジットカードがないと、この V ポイントっていうのは交換することができないっていう風になりますんで、ここでねクレジットカードが1枚必要っていう風になります。またね V ポイントからソラシドエアのねマイルに交換するには、ソラシドエアカードっていうクレジットカードがね必要っていう風になりますんで、このルートにもクレジットカードがね2枚必要っていう風になりますんで、この点はね覚えておいていただければなと思います。まあどちらのカードもですね年会費がね、片方三井住友カードの方は、まあ、年会費無料でもね維持することができますし、ソラシドエアカードに関しては2200円かな1375円かな、まあ、ちょっとどっちかだったと思うんですけども、そこまでね年会費も高くないですので、お得にね飛行機乗られたいっていう方はですね、もう本当にねこのルートめちゃくちゃおすすめっていった形になります。ということで全部をまとめるとですね、こういった形のねルートになります。ぜひねスクリーンショットでもね撮っておいていただければなと思うんですけども、まあ、ひとまずね、おすすめとしては、先ほども言いました通り永久不滅ポイントに全部集めていただいて、そこから ANA マイル JAL マイルね必要な時に交換していただくのはね非常に楽でねいいのではないのかなと思います。またね永久不滅ポイントっていうのはポイントでね資産運用とかもすることができますので、まあ使わないときはですねそちらで運用していくみたいなね、まあそういったのもねおすすめっていった形になります。で一番上にですねポイントサイトハピタスからマリオットボンボイポイントのねルートがあると思うんですけども、詳しくはねこちらになるっていう風になっておりまして、ポイントサイトハピタスっていうのは2021年の10月からだったと思うんですけども、マリオットボンボイポイントにねポイント交換を開始したんですよね。このマリオットボンボイポイントっていうのはホテルのねマリオットホテルのポイントプログラムなんですけども、このマリオットボンボイポイントっていうのはポイント交換でですね非常にマイルのね交換率が高いポイントサービスっていう風になっておりまして、6万ポイントを一度に交換するとですね各種マイレージに2万5000マイルで交換することができるんですよね。でその中にはですね ANA とか JAL、アラスカ航空、ユナイテッド航空、まあこれ以外にもですね30社以上のねマイレージサービスに交換することができるっていう風になってるんですよね。ですのでこのポイントサイトハピタスっていうのはですね非常にね優秀なポイントサイトっていう風になっておりますので、2023年現在ではですね私の中での一番のねおすすめのポイントサイトはこのハピタスがねおすすめっていった形になります。まあこのねマリオットボンボイポイントっていうのはマリオットホテルの無料宿泊ねにも利用することもできますし、マイルに交換することもできるっていう風になりますんで、どちらか利用先をね選べるんですよね。今私が泊まっているのはこちらニューヨークのマリオット系のホテルなんですけども、まあ、ここにもね、ポイントで宿泊することもできるっていう風になりますし、またねマイルに交換するのもできるっていう風になりますんで、どちらか選べるっていうのはですねこのねマリオットボンボイポイントのね非常に強みっていう風になりますんで、ポイントサイトハピタスねこのマリオットボンボイポイントにね交換できるように昨年なりましたので、非常にねおすすめっていった形になります。ということで今回ねポイント交換のルートをですねまとめて紹介させていただいたわけなんですけども、まあ、こちらのルートですねぜひね覚えておいていただいて利用ねしていただければなと思います。
特にねマイルをねこれから貯められたいっていう方はですね、ポイントサイトでねまず一つのねハードルがあると思います。知らない方はですね、ポイントサイトって何っていうのがね、まああると思うんですよね。で利用したことないからね、やはりねこのポイントサイトでポイントが貯まっていく、それを交換していくって、まあ、最初私もそうだったんですけども、非常にねうさんくさいんですよね。はい、その気持ちもね非常にわかるんですけども、またねこのポイントサイトの会社も、まあ、知名度的にねそんなに高くないので、やっぱりうさんくさいなって思うと思うんですけども、特にねこの表の一番下のポイントサイトの一番下、ポイントタウンっていうポイントサイトなんですけども、ここはねこちらね GMO が運営しているねポイントサイトっていう風になっておりますんで、かなりね有名な会社も参戦してるんですよね。まあ知らない会社ばっかりだと思うんですけども、まあ、これからね利用される方はねここで一つねハードルがあるっていうのと、またね ANA マイル、JAL マイルにね交換するのにクレジットカードの発行が必要っていう点ですよね。まあ、これはですね、まあ、慣れるしかないと思うんですけども、この ANA マイル、JAL マイルをねお得に貯めたいってなるとですね、基本的にクレジットカードがね必要っていう風になってきてしまうんですよね。このポイントサイトの中でもクレジットカードがいらないルートってなると、ほとんどねマリオットボンボイポイントであればですね、まあ、会員登録するだけで利用できるかななんていうふうに思うんですけども、まあ、それ以外だとですね、まあ、ほぼほぼねクレジットカードは1枚必要になってきてしまうかななんていうふうに思いますので、まあ、JAL マイルだったら最悪いらないルートもありますか。そうですね、 D ポイントとかに交換すれば基本的に D ポイントもどのポイントからも交換できると思うんで、まあ、D ポイント、JAL マイルとかだったら、まあ、JAL マイルだったらっていう感じですかね。であればクレジットカードがねいらないで済むかもしれないんですけども、基本的にはですねマイルを貯めていくとですね、クレジットカード 3,4 枚ぐらいはね必要になってくるかななんていうふうに思いますし、またねこのポイントサイトでポイントを貯めるっていうのは高額案件っていうね、この1万とか2万とかねそのぐらいポンってもらえるポイントっていうのはクレジットカードの発行が一番多いんですよね。その次に FX の取引案件、まあ、FX の口座開設をしていただいて、いくら以上の通貨をこう決算してもらうみたいな、まあ、取引してもらうみたいな、まあ、こういった感じでねここら辺が一番多くなっておりまして、まあ、それ以外にもね案件自体はたくさんあるんですけども、やはりねカードの発行っていうのと FX の取引っていうのは非常に多くなっておりますので、まあ、ちょっとねこれから始めるっていう方は結構ねハードルが高いと思うんですけども、まあ私もね普通にもう何年やってんだっていうぐらいやってるんで、ぜひね始めてみていただければななんていうふうに思います。ということで今回の動画はねこんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやってますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。あ、わかんないことがあったらコメント欄にコメント書いてください。